はい、こんにちは、楽しいです。いつもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しいチャンネル楽しんでいきましょう。はい、前回の引き続きでまた切っていきましょうか。ちょっとこの辺とかも細かくしようかなと思います。チェーンソー持ってきたんで、下の方にあるちっちゃい枝とか上に木が引っかかってるんで、上を見ながらこう落ちてこないか注意しながらやっていきたいと思います。で、ある程度もう片付いたら業者の方を呼んで切ってもらいたいと思います。ということで、もしよろしければ高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。では今日も一日楽しんでいきましょう。今日はこの辺をちょっと切ろうと思います。で、上の方は引っかかってるんで、この下の枯れてるこの落ちた枝、ここは上の木が当たんないところなんで、この辺を切っていきましょうか。で、できるだけこっちに寄せながら切っていきたいと思います。じゃあやっていきましょう。
ちょっとすっきりしましたね。高切りチェーンソーでちょっと切ろうかな。この辺は切れそうなんですよ。
でこの上は木がないんで、大丈夫かなと思います。じゃあ違うとこちょっとひとまず、今高木チェーンソー持ってきてないんで違うとこ切りたいと思います。今アンキボ使ってるんですけど、これが一番力ありますね。緑の剪定バサミあったじゃないですか、いつも使ってるあれだと結構でかいのは切れないんですけど、これだと切れるんですよ。いやすごい、これこういう時には超便利ですね。お、すげえ、絶景の綺麗な。すげえ、こんなのが刺さってましたよ。結構高く落ちた。
しぶりチェーンソーの刃変えたら反対でした。マジか、久しぶりだと見てなかったな、刃の位置。切るのにも一苦労じゃ。やっぱ慣れてないとですね、チェーンソー使うと疲れますね。なんかすごく気を使うんですよ。危ない、やっぱ怖いんで。やっぱ林業の人たちすごいですね、本当に。こう力が入ってしまうんで、切るときに息を止めてしまうんですよ。それで息が上がっちゃいますね。よし。でこの切ったやつはこの辺並べて、でまたこうどんどん落ち葉が落ちて積もると思うんで、でシロアリとかが来るでしょう。
そのうち腐れると思うんで、薪とかに使ったら本当最高だと思うんですけどね。作るかちょっとご神木の方の引っかかってる木を切りたいと思います。はい、お疲れ様でした。いやー、少しずつ片付いてきました。やっぱ大変だね。まあ地道にほんと綺麗になってきたんで、やっとあとちょっとやれば、あとは結構でかい木なんで、もう1回ぐらい、ちっちゃいやつは細かくして、で、木を切ってもらいましょうかね。どこまで切ってもらえばいいかな。でもこの辺とかもですね、また台風の時倒れたら危ないんで切ってもいいんですけどね。難しいですね。ということで終わりましょうかね。はい、ではもしよろしければ高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。こんな感じでも枝の方は細かくしました。で切ったやつはこうやって並べてます。でこの辺とかもちょっと長いのがまだあるんで細かくして、でまたきれいに並べて、その上にまた枝を落としていきたいと思います。これもこのでっかい木も切れるとこは切ろうかな。であっちの方もきれいになりましたね。はい、ということで終わります。